トからの神事的な神秘的なやつは朝鳥神社のあれで。釜跡に来ました。これキセトの陶片。あ、これ瀬戸黒の陶片です。市のレンゴロについたヒーロー。18歳の頃から陶片集めてきたんですけど、その頃って呼び継ぎって言ってパズルみたいにかけらをたくさんこう組み合わせていって一つの器を作るっていうのが目的で、何か一つ完成形のゴールっていうか終着点を求めて収集するっていう、そういう目的があったんですけど、随分ちょっともう20年30年経つと変わってくるのかなと思います。今はね、陶片ってやっぱり当時のその完成された伝承してきた器っていうのは博物館に入る博物館級っていう、そういうものは手に入れられないけど、ちょっとしたかけらならまあなんとか手に入る。その手に入ったものを普段自分のそばに置いておきたい。つまり日常の生活でいうと、通勤電車の中で自分のスーツのポケットの中に陶片一つあればいいですよね。ポケットの中に入れて陶片こうやって見るだけでも全然楽しいと思います。土はこれ花とか野菜の栽培用の培養土を使おうかな。あとは腐葉土。こういう状態。新しい落ち葉の下のなんかキノコとかカビとかがいっぱいありそうなこの状態。これは土とちょっと混ざると土の色とかが貫入に染み込む、土に染み込むのを防ぐためにあらかじめ水を生地に含ませてるっていう意味もあります。歯ブラシ。
腐葉土でデコレーション。腐葉土でデコレーション。なぜか初期生まれ。この辺が回ってるように再現してるやつ。陶片が埋まっている現場でも実際は結構細かい小さい小石とか、あとその寄り土っていって円ゴロと円ゴロの間にこう紐状にした粘土を間に詰めて円ゴロを重ねて焼いていくっていう、その寄り土が大量に窯跡には今ちょっとめっちゃ速いスピードでやりましたけど、これが陶片のアクアリウム完成です埋蔵文化財の発掘現場再現とかね、自宅の部屋にこういう状態でもっとね、今適当にバーッとただぶち込んでいっただけやけど再現してね、陶片を楽しむという楽しみ方もあると思います。こんなことをやりたくてめちゃめちゃ時間をかけて準備しました。これからこれを片付けます以上です。ありがとうございました。ということで、こんな初期伊万里の吹き積みの染付けの皿の隣にシノのぐい飲み、いいっすね。まあ土の中に虫が湧かないように。さて片付けようか。大変。発掘。お、また出てきた。お、なんだこれ。窯跡行くと円ゴロばっかり。円ゴロと大きいな、これ口径が30センチ以上あるわ。なんかカブトムシの水槽みたい。これとっくり、鉄油のとっくりの底。もうないかな。あった、出てきた。なんだこれは。キセトの大鉢の後編。わーい。どっちみち畑にぶちまける。これ俳優の陶片やね。バケツの中にスコップが入ってる。豚。今も渡辺ファミリー農園さんのお客さんが大きいイチゴをインスタで見たんかな。早速大きいイチゴを買っていかれました。ね、
男性の方が一人でそうですね。スーツ着た男性。びっくりしまったね。いきなり。これとっくり大釜の鉄油のとっくり。よし